のたまりから香りを嗅いでいただきたいなと思います。そう、それは絶対。うちでは杉だるがございますので、杉だる王子と初めて来ました。もう昨日から堪能してない。で、小麦と麹かび混ぜたものと、その柔らかくね、80段ぐらい積んだものを4つ並べてから、上からおもしをかけて絞って醤油になるんです。上がったものに注ぎます。すると下からポタポタってお醤油が出てきます。こういう足にしてみて、そこを回って入っていい匂いで抜けてってください。まろやかに美味しいです。面白かった。I love soy sauce. Very good. ラー油作りました。もう最高に楽しかったです。楽しかったです。ありがとうございました。ありがとうございます。もう醤油も大事に大事に愛情を込めてちょっとこう育てたいと思います。熟成させて。